こうゴール失敗したらみんな死ぬからね。殴ります。オッケーです。殴ります。オッケー、いった。待って。痛い。痛い。どうぞダメですよ。ちょっと待って。一回ブロック。オッケー。ちょっと待って、一回ブロック挟ませて。大丈夫です。ちょっと待って、ブロックを置こうとしたら、オヌン誰か変えるんだもん。僕とオンリーはもう殴る気満々だったんで、ずっとオンの選択。あー、来た。ナイス。ナイス。あ俺。あ、痛い。痛い。僕に怒ってる。ブロックで逃げて。オッケー、殴る。おー。あ、痛い。これ、ターゲットも共有するもん、ターゲット変わった。ターゲット共有ターゲット共有するね、これ。ターゲット変わるわ。いて。あ、ゾンビやってくれた。オッケー、ナイス。おー、いいね。ナイス。ナイス。いや。寝よう。よいしょ。レッツゴでもこの企画全ロスしたらマジで1からですからね。もうフラグ回収早すぎません。今本当に目の前マグマ。いや、ちょっと待って、今。審議よ。みんな、これ審議でしょ。今。ごめん。本当ごめん。今、見て。今、マジでわざとじゃない。これだって見て。この1マスだけよ、4分の1外れ。いやー、申し訳ない、これは。やっちまった。